ですね。つけないとより突っ込んでパターン探したりするんですけど、ついちゃうとまあいいかなみたいな。早く行くとですね、ラインが上に上がってくるんですよね。ゆっくり行くと下がってきますから、引き下がり、火星が低いときは引き下がりなんですかね。火星が高いときはサーでカーンってくってますけど、あとは後方とか入ってるときは表層排気がとってもいいですね。すみませんね。地味です。間違えました。そしてついた後確認した方がいいですよ。花火っていうのが例えばこうくるんとなってたりすると、ほんと釣れないんですよ。やっぱこうなって、スーッと、こういう状態でこうなると釣れないですよね。まあ絶対釣れないってわけじゃないんですけど、釣れにくいとかですね。こうやって安定して動かしたいときは、下側をちょっとカットした方がね、安定するんですよ。